バスが釣れない人はね、今ではねきっとこういう話をしてると思うんですけどね、ラッキークラフトを辞めた加藤君は何をするんやろうとかね、そうかエバーグリーンを辞めた吉田秀夫はどこへ行くんやろうとかね、そういうバスプロのねなんかストーブリーグの話題でね、こう魚が釣れない分すごく、盛り上がってるって思うんですけども、そういうねもう人がどうやこうやっていうのがね、魚が釣れてしまうとそういう話題も気にならんと一生懸命釣りに行くんで、まあね、皆さんがそういうもう本当にストーブリーグの話題を追いかけんでもええように、こう寒い時、バスを釣る方法、これね、1年前にもやってるんですけども、琵琶湖でメタルジグっていう釣りがあるんですよね。そのメタルジグ、そのメタルジグの釣り方もこう煮詰めていくといろいろな要素が出てくるっていうのをね、今回やってるので、それを一応また見てください。あ、久保君これ出てきた、ここ23、よし来た、よし来た来た、あ、バレた、あれバレた、まだ、あ、来た来た来た、もう一回、よし、でかでかでか、でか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 、じゃあ見っけた、やっと見っけたぞ、ほらほらバレた、釣れた、いや、はい、今1時30分、今日はね9時から釣りを始めてね、9時から釣りを始めて、ほんで今日はこうメタルジグの釣りをしてみようって思ってね、例年例年釣れる近江舞子、そこの、沖へ行って、釣ってたんですけどね、いつももう真冬になるとね、近江舞子のところっていうのは20メーターラインが結構岸に近くて、魚がいっぱい集まるエリアなんでね、メタルの釣りがすごく楽にできる場所なんですけども、その釣り方っていうのはね、以前、F2B のビデオの中でやってるんですけど、今日はね、ちょうどこれ、今も年末に、なりかけてるんですけど、ちょうどその近江舞子のところで、僕がガイドって言って仕事の中でお客さんと一緒に釣りに行ってね、メタルでちょっと釣り始めたんですよね。ほんでその時にすごい魚の群れが入ってきてて、だいたい例年水深が、18メーター前後からこうそこら辺で釣れてたんですけどね、それが一番初め入りかけた時にね、よっしゃ、入りかけた時によいしょ、ふぅ、みっけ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 、かっかっか、みっけみっけ、ほーら、こう豆さん、豆さんでも嬉しい。9時から釣り始めて今が1時半、今もう連発ね。ほんで今言うてたみたいに、今年のね、このメタルの釣り、例年いつも簡単に釣れる、近江舞子、そこのエリアへ行って、釣れ始めの時がね、1回あったんですよね。ほんで、その釣れ始めの時っていうのはね、だいたい水深が18メーター前後の、だいたいいつもその近江舞子、18メーターから20メーター、そこに魚が固まるんで、そこで一旦釣れたんですよ。ほんでそれがね、だいたい1週間ぐらい続いて、その1週間ぐらい続いて、毎日ガイドでお客さんとね、そこへ行ってて、そういう釣りで遊んでたんですけども、急に釣れなくなった。で、急に釣れなくなってね、
そこからバスが動いたんかなっていうのがちょっとこう悩みの種で、ちょっと深いところを探してみたんですよ。そうしたら水深ね30メーターで当たりが出てきて、でその30メーターで釣れ始めた時はね、バスも釣れるし、鯉のでかいやつ、それにウグイ、それに琵琶湖でも珍しくなったワタカ、それも同じ場所で釣れてきて、でもねそれがちょっと4日ほどで終わったんかな。で終わったいうか、そういう気配があって、今回こうやってまた、メタルの釣りをこう皆さんに紹介するのに、ビデオを撮りに、よいしょ、ビデオを撮りにね出てきたんですけど、今日はね大体その30メーター、おお、よく引く、よく引く。30メーターから、釣り始めてね、一応、9時からずっとよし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 、おお、ひゅし、大見舞子のところで、30メーターをチェックして、ほんとそれで30メーターでも当たりがない。で、ずっと魚探を見ながらね、僕が魚探で釣りをするっていうのが本当に珍しいんですけども、普通はね、深さだけのチェックをするんですけども、このメタルの釣りをするときだけ、魚の群れがちゃんとこう映ってる中で釣りをするんですけど、ずっと今日はもう朝9時からね、大見舞子の一番いい場所、冬場すごく魚が集まってくる場所、そういう場所でずっとチェックをして、で、18メーターから30メーターまでの間、ほんでちょっと大見舞子の、みんながやっている、防波堤、そこから、エリアをすごく広めて、釣りをして、結局ねちょっとその先の岬にある取水塔のちょっと沖の22メーターライン、そこで魚の、影を見つけたんですけども、食ってこない。ほんで先度悩んでて、それやったら今度はもう新しい場所を探してみようと、もういつものお決まりの場所じゃなくて新しい場所、それを探すのに今ちょっと大見舞子だから南へ下がりながらいろんな場所を試してるんですよね。そして今この河口で今水深がね、21メーターのところで、ちょっとさっき魚が映ったんですよね。ほんでやってみたらくるくる、だからメタルの釣りであれなのは、こうメタルジグをやってたらこうバスが釣れる、それじゃなくて魚がすごく固まってるエリア、それを見つけ出したら、テンポが速い、普通のワームの釣りをしているよりか、よいしょ、ね、だから場所を見つけ出すのが大切なんですよね。でどうしても僕がビデオで、やったら、あそこに行ってメタルをしたら釣れるみたいな感じで、思われる人が多いんですけども、やっぱしその場所でもその日の天候とか条件、そういうのでこうきっちり何ヶ月間もこう魚が集まってくれてる時もあるし、せっかく一旦集まった魚がまたどこかへ出ていく、そういうこともあるし、だから大体そのメタルの釣りで、合う魚、それがどこにいるのかっていうのを探していくのも楽しいしね。だから今たまたま朝から悩んでて今この場所を見つけて、もう見つけたら今連発ですよね。それから釣りをする動作自体は全然変化ないんですよね。同じことをしてるんやけども、やっぱり魚がちゃんとこのメタルの釣りに合ってる魚のいる場所をそれに出会うんやんか、探し出せるか出せへんか、
およし、もう一回。よし、来た。これは追い食いしてくれたよ。よいしょ、ほら、入れ食い。ほんでね、これを見てほしいんですよね。あ、胃袋出してしまった。これね、よいしょ。わ、胃袋が出てしまった。かわいそう。戻ってけ。これこれ、メタルでね、あの冬場釣れるバスが食ってる魚、ほら、これね、ゴリです、ゴリ。すごい、あの冬場でもこんだけ捕食してる魚。だから冬場メタルでビアゴであったバスが釣れるところっていうのはね、だいたいボトム近いところで、すぐ勘違いしてしまうのが、特に近江舞子のエリアなんかがそうなんですよね。あそこは小魚がいっぱいたまるエリアで、岸から釣ってたり、まあボートからでもそうなんですけどね、目についてしまうのがまずハスの子、ほんとそれと越冬するが年を越してしまう小さなこういうサイズの小アユ、その2つに目が行ってしまうんですよね。ほんでそういうさ魚っていうのは、例えば近江舞子の場合やったら、その岸のエリアに近いところで何て言うかな、比較的浅い場所で、ずっとその岸周りで止まってるバス、冬場に。だから岸釣りでポツポツ釣れてる魚、それは、そういう、ハスの子なり、越冬する、小アユ、それが回ってくると活性が上がる。でメタルで狙うバスっていうのは、近江舞子の前なんかが特にそうなんですけども、岸サイドにいる魚、それと中間にいる12メーターから14メーターまでの魚、それと18メーターから外にいる魚、それはね、魚の種類っていうか、グループが違うんですよね。ほんでメタルで釣りやすい魚っていうのはね、その18から、20メーター前後のところで、ボトムで餌を取るのに集まってる魚。だからメタルで来る魚はね、こういうのを食ってるんですよ。だからだいたい琵琶湖でそのメタルで数釣りを楽しもうって思う場合はね、目安にするのがね、こういう河口、大きな河口、そういうところでね、最終的そこまでがずっと砂地の入ってるようなところ、ゴリがだいたいそれの沖合で、群れて、ゴリ自体も越冬するような場所、そういうところでこうゴリの群れが動いた時にバスの食い気が上がったりとかするから、だからこういう魚がね、餌になってるっていうのをね、結構琵琶湖のバスが食ってる餌っていうのはね、季節季節、ほんでそれとその水深、ほんでバスのグループの違い、それによって変わってくるから、結構みんなベイトフィッシュベイトフィッシュって一塊で話をしてしまうけども、この秋口にすごいシャローでこう寒くなるまでの間、テンポの速いスピナーベッドとかトップウォーターとかね、そういうやつで、釣れるタイプのバスっていうのは、ハスの甲についてそこへ回ってくる。ほんでこうやって冬になってメタルを活発に追ってくるようなバスっていうのは、ボトムでこういうゴリを食ってる。だから同じバスにとってのベイトフィッシュでも、よく釣り人が言ってるベイトフィッシュベイトフィッシュっていうその種類、それは全く、違うもんで、それを食ってるバスのグループが違うっていうのを頭に入れていったら、ただし自分が釣りたい魚、特にもう一番いい例が近江舞子のとこなんですよね。あそこは3タイプの魚がバスが釣れるから、だから
エリアは全く同じ景色やねんけども、そこに3タイプバスの集まってる種類が違う。私岸から投げて御見舞子のところで連れてるバスっていうのはね、すごく色の黒いちゃんとしたそういう五木バス、でそれからちょっと外へ出て大きめの深いところで釣れるバスっていうのはね、みんな黄色い深いところにいてるバス、今ここで釣れてるような感じの色合いのバスですよね。それを全部ひっくるめてものを考えてしまうとなんか訳がわからないようになるんか、まあ反対に今そこまでエリアで釣ってて魚の種類を分けて考えてる人がいいひんから、単純に今日は釣れる釣れへんで終わってしまうかもしれんけど、この冬場メタルでバスを釣っていく時の、とりあえずこの北側、琵琶湖橋から北の、エリア、ほんでそれで、西川、東川へ行くとね、また全体の深さが違うんで基準にする深さが変わってくるんやけども、西川の、北川、これはね基準にする深さをだいたい20メーター、20メーターのところを基準に、18、それから、もっと深いところ、よし、万が一で、ひょっとしたら30メーター、だからボートを出してメタルで、釣れる魚がいいんかなっていうのを探していくときには、まず魚団で20メーターラインをチェックしてみて、そこで、気をつけとかなあかんのは、ベイトフィッシュの群れもバスの群れも、そこからだいたい50センチぐらい、その範囲っていうのが、固まってるのが、多い位置なんでね。私魚団でもボトム近くに魚が映ってる時、それはこういうメタルの釣りで釣りやすいです。で特によっしゃほら、ふうめっちゃおもろい朝から苦労しただけに場所が見つかったらめちゃくちゃですよ。ほらそこからビューン20メーター、ちょっと嬉しさが生え上げて目玉が飛び出してしまったけど、ねこういう釣りした時はね、針パッと外してさっさと、もういつも僕が言ってるみたいにさっさと逃がしてしまうことですよ。あれをエア抜きしたりとかね、そういうの考えてやってたら余計ね、ああ出た出た、これこれこれ、うわちょっと隠れてきてる、ほらすっごい群れでしょ。ああしまった。今真下でこれが映ってた、真下で来た21メーター、よいしょ、乗ったか、乗った、あ、ちゃうわ、これはなんかゴミや、きっとゴミのはずや。久しぶりに水中メガネかなんか釣ったかな。あ、ちゃうわ、バスや、エラーにかかってしまってた、ゴミかなって思ったらエラーにかかってしまってた。よっしゃ、で今はねこの真下でこうメタルでこう釣ってるんですけど、例えばメタルで釣る時のキャストの方法、それはね以前の、ビデオの中でもやってるんですけども、魚探見ながらそこの水深が20メーターぐらいやってしたら、キャストするのをほぼ20メーター分ぐらいキャストして、そのままラインを張りながら、そのままねずっとライン張りながらそこに待って、そこに着くのを待ってたらいいんですよね。
結構20メーターでね時間かかるから、このこうそこに着くのを待ってて、でその投げた距離がもし20メーターよりか短い場合はね、これでまだどんどん沈んでいきますよね。まあ、その時はクラッチを切ってちょっと手前にラインが来た時にちょっと送り込んであげる、ちょっと送り込んであげる、でそれでメダルがそこにつくのを、これで今糸が当たるんでそこにつきましたよね。ほなこれで20メーター、これで釣りができるんですよね。だからあの自分が投げる距離でその釣る水深に合わせて投げたら一番最短距離で沈めていける。ほんで初め慣れないうちはね、ちょっと距離が遠くへ飛んでしまうはずなんですよね。ほんでそれでもいいからラインを張ったまま沈めていくと、メタルがこう針に絡んだりするのもライン張ってたら絡みにくいし、結果的にはねボトムに入れてからでも釣りが続けてできるんで、だから大体自分が釣ってる水深の分だけのキャスト、それでこうして足元で釣りをする。ほんでこう足元で釣りをし始めたら、そのボトムを確認する、誘う、ボトムを確認する誘う、ほんでちょっと風で流れたりとかした時にちょっと糸を出してあげる、糸出してあげて、ほんでボトム確認してからまた誘う、こう風がちょっと出てきたりとかしたらね、どうしてもボートが流されるから、流された分だけ糸が必要になってくしね、ただしちょっと出してあげる、ほんで絶えずもう自分がその日狙ってる水の底からメタルを上げてくる幅、それはボトム確認してへんかったらなかなかその幅決められへんしね。それとあとはこのメタルの釣りの当たりっていうのは、何回かこうしゃくってるとね、メタルがそのフックがラインに絡んでね横向けになって抵抗が生じるんですよね。それと全く一緒です。だから同じ調子でこうしゃくってるところに何か重さが乗ったらとりあえず合わせてみる、重さが乗ったらとりあえず合わせてみる。でそれともう一つはすごく簡単な当たりっていうのは、こうしゃくって送り込む時に、こう上げてきてスーッて降りていく時にバスの活性が高くてコンと加えてくれるやつ、それはもう明確にラインに当たりが出るんで、それも即合わせです。だから数を釣ろうって思う場合はしゃくってて、そのしゃくり具合に自分のメタルの重さ以外のものが何か触ったらとりあえず空合わせでもええから合わせてみる。よいしょ、あらららだから、あれって思うやつは全て合わせてみる。でその合わせてみてね、魚が乗った気配がなかったら一回巻き上げてみたら、メタルのフックがラインに絡んでメタルが真横になってる。私僕らそれエビゾリ言うて、エビゾリ君になってるって言うんやけども、その抵抗とほぼ似てますよ。それからもともとこういうまっすぐなものを上げてるんやから、そう抵抗ないんですよね。それに何か物がかかったらすごくそれまでのこの重さと変わってくるから、この変わった時には必ず合わす。よいしょ、よいしょ、これは乗ったでしょ。今のはねラインを戻す時にココンってきたから、すごく簡単な当たりですよね。よいしょ、おー、いいやつだ。だからこの深さで釣れたバスでもね、さっさと外して
ピョンって入れて歩けて、自分でも一気に中へ入ってしまうから、もたもたしてたら、胃袋出たりとか、目玉が出たりとかして、そのままね、針外したりするのが遅いとか、いつまでもボートの上で持ってるとかすると、元に戻っていけへんから、もうさっさと外して逃がす。もうその動作を早くすることです。私ね、これですよ、これ。こいつがメタルで釣れる影です。なんでやったら、ボトム取って、そのボトムからちょっとの範囲だけで、釣ってたら釣りやすいやつ。例えば、中層に浮いてるとかなると、その浮いてる層へ、メタルをいつも正しく持っていくのってすごく技術いるしね、こういう魚を追いかけてたら、そこを取るっていうのはそこにつけたらいいんやから、すごく簡単ですよね。ラインを緩めたら必ずそこに行くんやから、ライン緩めてそこに行ったラインがたるんだ、ほなたるんだら、その目いっぱいたるんだとこから上げる。ボトム取るときにね、こう糸をずーっとこの、例えばクラッチ切って糸をスーって出していって、このスプールの回転が止まったとこ、それで調節してもいいんですけどね。例えばそこがわからないときにクラッチ切るでしょ、切ったら竿を立てて糸を出す、ほんで振って糸を緩めるんですよね。ほんでその緩んだ糸が沈んでいくっていうのはすごくわかりやすいんで、それが止まったとこがそこやと。今ね、この竿が立ってるっていうのはね、こうメタルで釣れるエリア、それを探していく時にはね、とりあえずメタルで大円筒するんですよね。で大円筒して着水したところでクラッチを切っておいて、メタルがそこで沈んでいきますよね。ほんならクラッチ切って竿を立てて糸を出す。ほんでまた竿を前へ倒していったら、どんどん糸は沈んでいきますよね。その着水したところでこうやって糸を送ってね、どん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 送って、だから糸をこう出して送るよりかは、こうクラッチ切って竿を立ててこう糸を出して、それをたるました方が率よ下へ沈んでいくから、この沈めていってて糸のフケが止まりますよね。糸のフケが止まったとこが投げたとこでそこへついたわけですよね。ほなそこでラバージグをするみたいな感じで、着水点からボートまでの間をね、こうやってね、ラバージグするみたいにして、くっ、ああ、乗らんやった。ラバージグするみたいにしてね、釣ってくるんですよ。そうすると、今、冬場にメタルで釣れる、こういう景色のところのバスっていうのは、ボトムからだいたい50センチ、基本がね。ほんで、まあ1メーターまでこの底近くにいてて、ゴリを食ってて群れてるバス、そいつを釣っていくんでね、比較的こう距離を投げてラバージグのような釣り方をしててもね、こうトントンってラバージグのような釣り方してて、こうやってまた糸を送り込むんですよね。ほんでそこでもう一回ボトムの確認をしてっていうことをね、こう繰り返していくと広い範囲探れるんですよね。だからこのやり方でも、よいしょ、このやり方でもね、ああ乗らへんかったか、乗ったよいしょ、ふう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 、このやり方でもね、こうやって軽なった、なんやどっちや、おお、ほらほら、はるか向こうから上がっていく、あるか向こうから上がってね、こういう形でほら釣れてしまうんですよ。だから自分が、メタルで釣れるエリアを探してるとき、そういうときにはね、こういう方法がすごく率いいですよ。
最初から真下を狙うんじゃなくてフルキャストして、キャストしたらそこでこう糸を出して、言い方を変えたらね、メタルの釣りがまだ苦手な人っていうか初めての場合はね、こういう形でメタル使ってラバージグみたいにしてたら釣れるっていうのが分かったらね、メタルで魚が釣れるっていうのが分かったら、それの方がいいから、メタルジグで魚が釣れるっていうのをね、覚えてもらった。よし、乗ったかな、乗ってないかな。ほら、ちょっと豆さんになったけど、黄色いバスね、こういう黄色いバスがボトムでイサザゴリオクって、だからこれも比較的こうやりやすいでしょ。ラバージグやってるのと感覚が一緒やから、使ってるのがメタルやっていうだけで、投げて糸を出すね、でトントントンとしてるときに、もうそのトントン以外のなんか重さが乗ったらね、とりあえず合わせてみる。とりあえず重さが乗ったら合わせてみる。よいしょ、もう一回、今のが1回目で覆ってへんかったんかな、緩めたときにもう一回走った。おっ、かっか。ほんでね、重さが変わった時に一度合わせてみてもね、この 20m ぐらいで釣れるバスっていうのはね、その時にね、こう本当の魚の引きっていうのがね、すぐないんですよね。だいたいね、ボトムからかかってね、上げてくる時にボトムから 5m ぐらい切れたところ、 5m ぐらい切れたところから急に抵抗を始めるから、だからそのボトム合わした後、あれなんか乗ったんかなって思った時と、あと巻き上げてきて5メーターほど巻き上げるまでの間は油断せえへんこと、乗っててもノー感じになる時が多いんですよ。だからとりあえず一回ガーッと巻いてみて、ね、ボトムから5メーターぐらい切ったところでね、ググンって行って、ああ魚や魚やっていうのが分かるから、でそれを続けてて、もう釣れるっていうのが分かったらね、こうやって真下に来たら真下でもまた、そうすると竿の位置がこうなるね。よいしょ、ほら真下でも、ちょっと違うだろうな、久しぶりにエビゾリ君かな、久しぶりにエビゾリ君かな。ああ久しぶりにエビゾリ。しかしこれがそのエビゾリ状態ね。だから水の中でフックがラインに絡んだら、ちょうどバスが乗ったんと同じような抵抗があるから、それでも合わせてみなダメです。合わせてみてエビゾリ君やったら残念でしたやつ。ね、琵琶湖のこの西川、それのこの北のエリアっていうのはね、比較的こういう釣りしててもね、そう引っかからないですよ。まあ引っかからへん言うてでもね、ボトムの釣りやから下のゴミなんかがちゃんと引っかかってくるぐらいちゃんとボトムを取ってなあかんけどね。だから今僕の家にはすごいですよ、もう毎日ガイドに出てて、こう戦利品、もう本当に水の底からね、水中メガネが釣れたりとかね、シュノーケル釣れたりとかね、靴が釣れたりとかね、ちゃんとこう包んであるお弁当箱、なんか愛妻弁当みたいな、それお弁当箱とかね、そういうのが釣れたりとかしてる。よいしょ、これね、今真下へ持ってきて、真下へ持ってきてのあれですよね。あ、これはどっちやろ。おお、よう引ける。おお、よう引ける。
なんやなんやな。お、めちゃめちゃ引きよる。お、ちょっと、なんやこれ。めちゃめちゃ引きよる。どっかへかかってんのか、でかいのか、どっちやろ。今までのバスと引きが違う。おー、やっぱしや。やっぱしや。お腹にかかってた。ヘラと一緒や。胸びれにかかったやつはよう引きよる。今までのやからちっちゃいけど、この胸びれにかかってる。胸びれにかかってるからよう引いた。ちょんって投げて。今ここはね、29m、 だいたい 30m ラインからちょっと順番にまた探していく。 30m ラインの底をちょっと探して、で前へ投げて、前へ投げてでね、で釣ってるその実調の方でいてるかいてへんか探すのと、あとはそっち側は感覚、手の感覚でやってて、あとはもう魚探見て、これはね、魚探に魚の影が映ったら映ったとこはしつこくやる。もう全部こういう形で映るやつはね、これはすごいですよ。これ小魚くんで、下バスくんでっていうやつやから、ほらどんどん今27メーターの底に結構出てくるからね。さっき28の時は15とかに出てたけど、今こっからでだいたい20メーターラインに、これがもっとボトムの近くで出てけへんかな。私ね、あの28メーター27メーターでもね、あの伊佐田君がいてる時はね、ボトムべったり、そのボトムべったりで30メーターでも釣れるしね。こう浮いてるやつっていうのは僕は苦手やね。まだまだそういうのが釣れるぐらいの腕はないですよ。たまたま今はね、28、27の底べったりタイプがいいひんから、だんだん浅い方へ行ってますけど、もう時にしたらもう30メーター底べったりっていうのもおるしね。だから、今こっちが、さっき釣れたとこが21メーター前後、21メーター前後の底やったけど、それが、例えば明日行ったらその21メーターの底やったやつがね、30メーターの底に変わってたりとかね、それはあるさかいに、とりあえずボトムにいてるやつ、ボトムにいてるやつが何メーターにいるか、このタイプのやつが映ったら釣れる。よいしょ、これは乗ったでしょ、これは乗ったでしょ。乗ってるの、今の合わせ損ねたさかいに。おお、乗った乗った。ほら、おったおった。おったおった。よいしょ。ここは満浴。止まったとこが20メーターラインで、エレキ入れて魚探つけた途端に、魚が映った境に、だからもう回したを釣るみたいな釣りでやったら、おったおった。あんまりそこべったりの影が映ったら釣れるな。そこべったりくんの影が映ったら釣れる。乗ったよ。これは乗ったでしょう。乗ってへんかな。
イヤチャーボーン。あー、みっけみっけ、二つ目みっけ。これはもう乗ったでしょう。よしよし、みっけみっけ。くっくっくー、よいけるよいけるいうことはどっかかかった。あー、いけるいけるいける。あー、なよなよ、ふぅ、あー、まだいける。なんやなんや、魚が違うんか。魚が違うんか。違う種類か。あ、これも、あ、サイズがちょっと増しちゃって。ほんと面白いとこ、ほら。こんなとこかかってるさげに。よいけど。ねえ、ええ感じやね。みっけみっけ。よし。乗った乗った。よいしょ。これ見っけたらほんまに、あれやね、メタルジグは早い。よしよし、来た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 。見っけ見っけ、ほら来た来た、ほら。見っけたらメタルは早い。よいしょ。こういう感じでこう遊んでたらね、冬場の釣りにくい時でも魚が触れるさげに、一発をもう狙うのと遊ぶための釣りを使い分けたら。よいしょ、見っけ見っけ、見っけたら、はい、入れ食いです。見っけたら入れ食いになりました。うぅ、キャッキャッキャ、上がってくる上がってくる上がってくる。ああ、上がってきた。ヒュー、見っけ見っけ、よいしょ。もうええわ、思っててやめられへんな。はい、どうでした。本当にね、みんながこう釣れない釣れないって言ってる琵琶湖で、あんだけの数釣りが楽しめるっていうね、本当にこうバスを探して出していく、そういう動作をね続けていくと、ああいう結果になるんですよね。だからね、どうしてもその釣り方の方へ走るんじゃなくて、場所に行くとちゃんとバスが行ける、行けると釣れる、そういう組み合わせやっていうことをね、一つ覚えてほしいんです。それと去年もう本当ね、60センチオーバーのバスで大フィーバーした池原ダム、ここもね、また冬になると本当みんながね、釣れない釣れないって言うて、またね閑散としてるんですよね。やっぱりみんな、魚が釣れないとね、釣り場へ訪れないっていうね、そのみんなが釣れない釣れないって言っているそのダム湖、池原ダムでね、すごいピンスポットを見つけているので、それを見てください。あら、うーん、またやべ、よし来た、やっと来た、やっと釣れた、バスやバスや、あとさん、やっと釣れた、やっと釣れた、バスくんだ。冬の池原バスくんスプリットショット、最後上がろうか、本当にやっと出た。
いや、おはようございます。昨日はね、1日、池原ダム、メタルジグを中心にやってみたんですけどね、結果ボートをもう上げるとき、もう釣りが終わるときの最後にスプリットショットで1匹だけ、ちょうど池原に着いたときにね、前日釣ってられた方に聞いてても、多い人で1匹で、昨日は湖で出会った人はね、まだ全て、ゼロやったし、民宿で会った方もね、ゼロやって言うてはって、山なかった、釣れにくかったみたいですよね。ただどっかに必ず魚は固まってるはずやから、頑張って今日その固まってるエリアを探したいと思います。1日目は大失敗やったけどね。で、今日2日目はなんとアメリカの US オープンで壊れたプラクティスマシーン、御手洗君がまたやってきました。今回は釣れへん時やからね、十分に壊れてもらわんと、もうプラクティスと違うさがいに思い切り釣りをしてください。お、来た。プラクティスマシーンが効力発揮したんかいな、本当に。とりあえず今日は昨日魚が唯一反応したスプリットショット、これで魚の居場所を探すんだ。あ、大丈夫、悪いの。ああ、ぶわー、しまった。ああ、コツコツってやったのに。コツコツってやったの。どこに溜まったのかな。魚です。あ、逃げました。見たらいくん魚が逃げました。見たらいくん魚が逃げました。なんで口切れたのよ。見たらいくん魚が逃げました。今の当たり出へんかった。当たり出ませんでした。おお、なんかわからんけど、上げてきた魚やった。俺おんのにな、後でまた目がかりだと思ったら浮いてきたの。口切れです。いや、見たらいくん、その悔しさをカメラに向かって、まあでも僕らしいですね。ここまで見たらいくん、ついに池原のマスに出会ったのに口切れでした。あれ、あ、見られる魚。おー、魚や、魚や。やった。やった、やった。やった、やった。そこやっぱ岬の先になってる、思ったら。やった。よっしゃ、ピンだ。でも、飲み込まれて死なしたらダメですよ。だいぶ上で入れてくださいよ。ピンチありますか。うん。ペンチ以下2000。ペンチ以下2000です。いいだ。どうやってこれでしょ。2000円払ってでも。釣れました。入れてください。こういう小さな張り出しにいるんですかね。
よし、僕も魚です。追いつきました。いやー、ここには固まってました。固まってますね。ついに見つけました。三原君に追いつきました。カッカッカー、固まってるとこ見っけー。かわいいけど固まりを見っけー。ヒヒヒヒヒ、追いついたぞー。よいしょ。そうけど、やっぱええお店な。ここで釣れへんかったらもう釣れへんでしょう言うてるとこで釣れてんね。今レールに当たって内かよ、ちょっとレールに当たって外落ちたらええのに。また口切れや。レールに当たって外落ちたらもうこんな魚が引いとんにゃ引いとないにゃ分からへんやつになんで釣られんなんねこれは魚違いますよとか言って魚やんけ。お、また見たら行きました。よいしょ、ありました。見たら行くに行かれてます。壊れたプラクティスマシンが釣り始めました。今ね、ルアー投げてるのはね、ボートの位置が33メーターで、ルアー投げてるのがね、10メーターの張り出し、10メーター張り出しのね、そこにいっぱいなんか、魚探に物が映るから、そのちょうど、物の上で釣れてるみたいね。追いつき、追いつき、でかい。おおおネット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 ですネットです。三原君ネットです。今の食い方はでかいものだよ。そう、新しいワーム。うわ、開いた開いた。でかいです。でかいです。はい、これがね、新しいワーム。このね、レイクポリスから発売されるね、新しいワームです。さっき三原君が逃がした場所にそこへんかでかいです。チャラにしてでかいです。あそこまだもう一本か、3本か、3体にチャラにはなってません。でかいのよか、もう一匹欲しい。今ね、このスプリットでの釣り方はね、とりあえず岸向いて投げるんですけども、こうその傾斜に合わせて落としてきて、だいたい今意識的にだいたいその10メーターぐらいのラインへ来て、ワームがそこで落ち着いたら、そこでその10メーターぐらいのところまではね、こうゆっくり落ちていくのを待つ。で、最後落ち切ったところでは次にね、竿を立ててちょっとワームをその場で浮かす。浮かしてからまたもう一回送り込む。それの繰り返しで、その送り込んだ時、こう持ち上げてから送り込んだ時とかにね、当たりがあるのと、その場で少し誘ってみるとか、結構だから10メーターぐらいのところへ行ってからの釣りが長いです。誘いながらゆっくり待つみたいな感じでね。それでその動作を繰り返してるうちに、その10メーターのとこからちょっと落ちて、もう今ボートの下は30メーターやからね、こうだんだんワームが落ちていき始めてしまったなって思ったら、また岸に向かって投げ返す。そういう動作の繰り返しで、今もうずっとこの一つのエリアです。
とりあえず昨日もねやってて釣れなかったし、こうやって釣れる場所を見つけたらね根こそぎ行くんですよ。もうとりあえず釣れるやつは全部釣ってしまえの世界で、もうちょっとここで釣って諦めたら次はまた同じ景色を探していって、今日のその考え方が合うてるかどうか、次同じような景色探して魚が釣れたら今回はそれが正解やったみたいな感じね。ちょうど今ここ、この岩場のとこはね、この岩場の岬がこう水中で本当にそこで台地を作ってるいうのがね、外の景色からは見つけられないんですよね。たまたま魚探を入れてて、そこにちょっとした台地がある、その周りがもう30メーターって言って深い、それはその岬のちょうど言うたら、単純に言うたら馬の背からのちょっと水中で張り出して台地になっている、そういうところにバスが溜まってたっていう感じだね。このそこの岬の張り出しがなくなって、同じように岸にはこうやってあの岩場が続いてるんですけどね、あの小さな岬、水中での岬の張り出しがなくなったエリアでは当たりがもうないから、ちょうど水中の岬、馬の背絡みでちょっとポケットになってるところ、僕が大きな魚を釣ったところはね、この張り出しからこう曲がってきててちょうどポケットになってるところね、そこで釣れた。須山さんカラーですよ、レイクポリスの。これカラーの色が須山になって。やった。へへへ。三田原君、同点ですよ、同点。